1月最初には年をまたぐ形で OB 第3弾が実装されました。王選手や落合選手をはじめとしたそうそうたるメンバーで OB 3弾を盛り上げてくれました。その直後、スピチャンの決勝大会が行われ、スピチャン2020の優勝者陳皮選手が決定しました。陳皮選手おめでとう。さらにその10日後にはスピチャン高野祭記念大会という久々の大会が開催され、すごく盛り上がりました。さらに同日、 OB チャンピオンシップセレクションも実装され、田村選手をはじめとした強力なメンバーが追加されました。その他にもバトスタセレクション、ワールドスターセレクションなど様々なガチャが追加されました。またこのワールドスターセレクションで登場した前田選手は、前田選手が監修した特別仕様となっていました。2月には1月と月をまたぐ形でベストナインタイトルホルダーセレクションが実装されました。ここでのプラススピリッツ100はかなり重要なポイントであり、リーグ勢にはとても大きな影響を及ぼしたことでしょう。さらにその直後、 OB 第4弾が実装されました。その中でも田淵選手は未だに使われることが多く、ランキングは想像以上に激化しました。さらにその後、ベストナイン第2弾第3弾が実装され、ベストナイン&タイトルホルダー全員が出揃いました。3月にはまず OB 第5弾が実装され、荒垣選手、山内選手をはじめとした強力なメンバーが出揃います。その後、2500万ダウンロードを記念し、 S ランク選択契約書が付いた福袋、2500万ダウンロード記念福袋が実装されました。その後、サイリンワールドスターセレクション、サイリン OB セレクションなど数々のサイリンが行われ、一部ユーザーのお金が絞り取られました。そして3月23日、プロスピアグランドオープンを迎え、2021年シリーズが開始されました。グランドオープンの中では、坂本選手が特殊で A に行くこと、マー君がデフォルトで82のスーパードーチであることなどが話題になりました。さらにグランドオープンの特番では、岡本選手、浅村選手、村上選手、中田選手の4人からアーティストになる選手を投票で決めることになり、その結果から2021年シリーズ2から村上選手は弾道がアーティストになることが決定しました。その後、二塁手、中継ぎ、捕手などの選手追加を行いつつ、ポジションを増やしていったプロスピエース。そして4月の下旬にはタイムスリップセレクション第1弾が実装されました。このタイムスリップ1弾は覚醒選手を除く最初のスペシャルリアリティであるため、ランキングが非常に激化します。今回もミスタータイムスリップ1弾と言われるほどの福留選手をはじめ、様々なメンバーが追加されました。5月は月末までは特別なガチャはほとんどなかったものの、数々のポジションが追加され、5月末にはほとんどの主要なポジションが全て追加されました。そして迎えたタイムスリップ第2弾では、特殊で唯一のセカンド S に乗る菊池選手をはじめとした様々なメンバーが追加されました。6月には無課金の味方、エキサイティングスカウトが実装されました。中でもオリックスの2人、山本由伸選手、吉田正尚選手はどちらも強力であり、とても豪華なメンバーとなりました。そして6月中旬に行われたプロスピ新プロジェクト特番では、スピリーグをはじめとした様々なプロジェクトが発表されました。そして6月下旬にはタイムスリップ第3弾が実装され、池山選手、浅村選手をはじめとした強力なラインナップが追加されました。7月には数々のポジション追加がなされた後に、石橋貴明さんによる石橋貴明セレクションが実装されました。この石橋貴明セレクションは帝京関連の選出が多いように感じられました。ラインナップの影響からか、去年のダルビッシュセレクションよりはあまり熱がなかったようにも思います。そして7月末にはタイムスリップ第4弾が実装され、中島選手をはじめとした豪華なラインナップが実装されました。8月には東京オリンピックの影響もあり、侍ジャパンセレクションがこの時期に追加されました。その後、安定の1週間限定タイムスリップ第5弾や、またタイムスリップ6弾、それと同時にパースピスターズセレクションも追加されました。
またこの時期はスピリーグの予選が近かったこともあり、純正強化の熱がより一層入っていました。9月の頭には2021年シリーズ2が実装され、またワールドスターセレクションとして筒香選手とダルビッシュ有選手が追加されました。またそのダルビッシュ有選手が主催するダルビッシュカップの決勝大会が行われ、優勝者のワジコッコ選手にはラジオ出場権、始球式の権利といったさまざまな豪華な景品が贈られました。そしてその直後にはスピリーグの予選が開始され、球団代表のプロを目指した熾烈な戦いが始まりました。その後9月末には高橋由伸選手、加計選手をはじめとしたすごく豪華なメンバーの OB 第1弾が実装されました。また今年の OB からは外国人 OB といった概念をなくし、通常の OB セレクションに外国人の選手が登場するといった形に変更されました。10月にはまだ TS を忘れるなとサイリン TS セレクションが行われ、その直後にワールドスターセレクション、大谷選手のバッター菊池雄星選手が追加されました。また学生タッグの決勝大会が行われ、乃木坂歯科加担チームが学生1位の称号を得ました。そして10月下旬にはプロスピが6周年を迎え、さまざまな豪華キャンペーンが実装されました。数々のプレゼントスカウトや6周年ありがとう大抽選会、そしてアニバーサリーセレクションの追加など、さまざまな豪華キャンペーンとなりました。このキャンペーンは12月頭まで毎週のように追加されることになります。10月末から11月の頭にかけてスピリーグの代表が続々と決定し、11月5日には全員のスピリーグ選手が出揃いました。そしてその直後には6周年記念福袋が実装され、2021年シリーズ最初の選択契約書が実装されました。そしてそのまま時は過ぎ、11月下旬にはダルビッシュセレクションが追加されました。このダルビッシュセレクションは前回対象だった現役とは異なり、 OB 選手を対象とするため、バー選手、赤堀選手、新ダルビッシュ選手をはじめとしたほぼ外れのないと言っても過言ではない歴代最強のガチャがやってきました。また今回のダルビッシュセレクションはセレクションとしては異例の累計契約書付き、かなり嬉しいキャンペーンとなりました。12月にはついにプロスピエースを用いた e スポーツ、通称スピリーグが開幕しました。また11月から月をまたぐ形で OB 第2弾が実装され、プロスピ史上初の浮き上がるストレートを所持する藤川選手をはじめとした強力なラインナップが追加されました。またスピリーグ開催を記念してスピリーグ10連球団別スカウトも実装され、より実装純正の強化がしやすくなりました。その後スピリーグ監督セレクションも実装され、田村選手をはじめとした強力なラインナップが追加されました。さらにその後ワールドスターセレクションで大谷選手のピッチャー沢村選手が追加されました。そしてこのタイミングでは異例の OB 第3弾が実装され、江藤選手などをはじめとした強力なラインナップが追加されました。以上が今年の振り返りです。例年通りいけば年末にかなり豪華な OB が追加されると思います。どんな選手が追加されるかとても楽しみですね。それではまた次回の動画で会いましょう。さようなら。